はい、夕方にゆうでございます。YouTube 放送確認中です。少々お待ちください。今ね、YouTube の放送画面見てるんですけども、すごい皆さんがね、集まってるっていう状況ね。なんだこの状況。ちょっとびっくりするわ。はい、ではね、ぶっつんしちゃう前に、早々に行きたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい。どのクエストにする？これですかね。はい、じゃあこれですね。じゃあとりあえずハードでね、行ってみたいと思いますので、よろしくお願いします。その前にパーティー名前回書いてませんでしたね。19部生放送中。その前に夕方に U つけとかないと誰の実況放送やってことになっちゃうからね。はい。よろしくね。はい、じゃあよろしくお願いいたします。ですね、少々お待ちください。午後からね、一本もタバコ吸ってなかったんでね、今ちょっとね、なめぶさせていただきます。はい。はい、じゃあ行きましょう。とりあえずね、ムービーは全部見ようかと思います。よろしくお願いします。いやー、それにしてもお昼ご飯も食わねえでお前は何をやってんだって話でしたけどもね。お昼ご飯食べる時間もなかったんですよね、今日。ちょっとドタバタしてましたんで。ついにルーサーが姿を現しました。まもなくかのダークファルスのもとに転送が開始されます。戦闘に入ってしまえば私にできることは何もありません。私は皆さんの無事を願うだけ。どうか失礼しました。ついにルーサーが姿を現しました。まもなくかのダークファルスのもとに間違えてバツ押しちゃった。転送が開始されます。戦闘に入ってしまえば私にできることは何もありません。私は皆さんの無事を願うだけ。そうですね、補助のやつも一応ね、私も記入しておかないと。はい、タバコ吸いながら申し訳ございません。いってーいや、勝てー勝てーちょっと待って、やめてー、それやめてー、やめてー。TV 足りない。もうこれ見えない。どれが私の体力か、どれが私の体力か全然わからない。TV 足りない、TV 足りない。はーい。いてててて。どうしてんの？
やめていって当たってんのかすらわからない。あー、どこ行ってんだお前。あれ、いてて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 て、よしよし、当たってないな、こっちこっち。こっちじゃない、こっちやん。当たってない。当たってないな、当たってねえな。あまり煩わせるな。面倒だ。おう。何いててて。いってー。間に合わなかった？間に合わねー。壊れたおもちゃに用はない。見えない。入んなかった。貝は無駄に収束しているぞ。私以外ない。もう。どこや。後ろや。危ねえ。ちょっと危ねえ。PG 足りない。もう。見えない。何がないな。全然見えない。一の実証だと。救急砲。もうリンク捨てたんです。PG と足りない。もう。来いよ。やべ、ザ・ワールドね。渡したよかったらします。あまり煩わせるな。面倒だ。貝は無駄に収束しているぞ。戦前の質のおもちゃに用はない。俺狙いかい。おい、またかよ。もう。俺狙いか、そして。また俺って言っちゃってるし。パニックやね、パニック。どこや、そっちか。また TP かいな。どこや、そっちか。いってー。マジで。一日飛ぶかな。いって。耳に入った感じ。
2しか入んねえんだこれ。どこやどこやどこやここだ。どこやここどこや。あれせい。もう足まといにしかならない。目標達成お疲れ様でした。そのまま帰還してください。グラインダー。杖か。杖は違うんだ。グラインダー、よし。あ、ユニケでいいんだ。なかなかいいの拾ったな。これは、あ、違うの拾ってた。これや。一応拾っとくかな、これ。グラインダー、これじゃない、グラインダー、そうこれ。まあ、あと、一応この辺のもの拾っておいて、あとで、まあ、販売で、なんだりしてるといいかな。あ、違うの拾っちゃった。もう、これなんだっけ。これや、これ。これはグラインダーが欲しい。このままだね。よいしょ。ちょっと暗くなってきたか。いやー、スイッチタイプのなんか欲しいな。あ、なるほどね。了解です。変えてくるのかな。一応ね、撮影用じゃないところでやるとね、いろいろと言われちゃうらしいんで、この撮影用から私抜けれないんですよね、はっきり言って。さて、私どうしたらいいの？とりあえずあれだね、物をぶち込んどかないと。少々お待ちください。いろいろと物をぶち込んでからで行きますので。
まあ一応ね、他のサーバーに入ってもいいんですけどもね、なんと言いましたっけ、所属のチームルームへ移動と。他の方々ね、映り込むのが結構嫌がられる方がいまして、それでなんか訴訟とかね、あったらしいんですよ、私が聞いた話だと。あれ、トロフィーだ。だからね、そういう風な規則があるらしいんですよね。暗黙のルール的な、そんな感じで。勝手に撮影してんじゃねえとかって、なんかそんなことがあったらしいんですよね。まあ多分、まあ、オンラインゲームじゃないと思う。PSO2 じゃないとは思うんですけども。なんかいろいろと気まずいことがあったらしいんですよね。なんだっけかななんだっけかな思い出せないわ。あ、なるほどね。撮影映り込んでも大丈夫ってことね。一番いい装備を頼むっつってね。大丈夫だ。問題ない。L 社台ですね。懐かしい。PS4 版は出てるのかな私、PS、それは3だったっけかなでやったのが最後で、PS4 版出てたらな私もやりたいんですけどもね。なるほどね。そういうことなんですね。まあ一応、ほら、撮影して大丈夫ですかっていうような方々ばかりいるみたいなんで、まあここだったらまあね、まあ撮影ができますけどね。とは言いましても、私あと本当ミリなんですよね、経験値。まあ多分あと1、2周すれば、まあ行ってたんでしょうけれども、キャラクター情報だったかな、なんかでさっき見た記憶があるんだけどなどれだっけ思い出せないな。ではないもんな。どれでしたっけねクイックメニュー違うね。あれ、なんかで見た覚えがあったんだけどなどれだっけかなてかもう今すでにもうここで見えてんじゃんっていう。ダメだ、私も疲れてるわ。もうね、私もね、まあ一応ね、アースカード編集画面見せますよ。まあ誕生日ね、まあね。間違ってる。昭和53年になってるわ。いや、53年じゃない。53年どんだけのおっさんやねんっていう。昭和56年。いいんだ。53年でいいんだ。そうです。私、すでにもう30代でございます。もう少し前。この辺かなこの辺で、後ろこっちかな扇風機切れた。よいしょ。てか、ここから見た目線、なんかすごいな。メガネが光ってるっていう。一応私の
ここ撮りましょうかね。固定カメラのアングル変更と、カメラリセットして、こっちの方がいいかな。なんかメンバーさんが足りない気もしますね。カメラこれ中央確か寄れましたよね。どれだ？カメラ回転、中央カメラリセット戻る。カメラ展開、カメラ移動。これか。なんか一人足りないくない？もうちょいこっちだね。もうちょいこっちだね。真ん中に違和感が感じますが、まあ一応とりあえずこれで。まあ後で、これ、YouTube の方に取り入れて、YouTube じゃない、Twitter の方に上げて、Twitter の方からちょっとめんどくさいな。まあ後でハードディスクの方から移動しますけども。どうしようかな。とりあえず、あれだな、その、右上の、チーム名も入れたりなんかしたいかなっていうふうに思いますけども、まあ一応アレンジしますかね、私なりに。さて、そして撮影時間が、経過時間がもう23分、まだまだお時間ございますのでね。まあ何かもうちょっとやっていこうかなと思うんですね。というか、よくよく考えてみたらあれですよね、アイドルらしく、じゃあ私はあれですね、観客席にいた方がいいですね。ともやさんどうもお疲れ様です。すいませんね、モニターテレビ使ってるんで、いちいち切り替えなきゃなんないとね、コメント等もね、一本でできませんので。はい、ちょっと。はい。とりあえずコメントの方も打ち込みましたので。あれ固定カメラ、変更か。ごめんなさいね。もうちょいこの辺かな。ちょいこの辺かな。
れを保存してアングル変更して間違った。私のロイヤクションを集中トレーにしとこうかな。安定の集中トレー。私それ持ってないよね。アークス各員の協ちょっ力にと上のインフォメーションが邪魔。構いませんよ。はい、どうぞご自由にお使いくださいませ。はい、私ちょっと移動させたっけ右下のね、インフォメーションというか、コメント欄っていうんでしょうか、ちょっとそれが邪魔くさいんですよね。私もロビーアクションいろいろと取得しとかないとな。カメラ、空上カメラ。あまり長いと私もブロードキャストぶっ潰しちゃう可能性もありますね。少々お待ちください。一応ね、コメントの方にも残しておかないとね。あれ、私もしかして雨男なんですけども、嫌な予感がする。晴れかな、ギリギリ夜空なのかな。晴れっぽいですね。あ、すげえ、雲動いてる。あ、ここまで再現されてるんだ。おー、すげえ。ちょっと高画質で見て分かりますかね。もう撮影終了された方がいらっしゃいますね。パーティーに発言のまんまだった。まだ、放送中でございますが、まだ撮影中ってってなんだよ。撮影中で、すが、とりあえずね、撮れ高 OK なんで。高さやっぱ出てくる上がってる。これだから、オッケー、開けってなんだよ。違う。オッケーですと。
じゃあこの辺で一旦終了しますかね。こちらのビジネスチームルームの方が。はい、ではね、ご協力くださいましてありがとうございました。この後私はまだまだ撮影したいと思います。撮影というかまだ放送したいと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、それでは、なんかびっくりマークついてますよ、何そんなところでなんか見つけちゃったの。あれか、チームルームのあれですね。まあ一応、メッセージ書き込んでおきましたね。ゆっくりお願いします。それでは一旦、こちらのチームルームのお部屋から失礼いたします。はい、ありがとうございました。そうしましたら、そうですね、一旦ゲートエリアに飛んでいきましょう。さて、レベルの方もね、経験値あともうミリくらいなんで、あとミリといってもあと25000くらいあるのかな。ここどこやねん。あ、こっちか。それなんでね、まあもうちょいちょいね、やっていこうかと思うんですけども、あと、次のレベルまで、右上の会員ステータス28000、それはまあね、ここで探してもわからんわけだわ。どこで見たっけかな、どこだっけかな、どこだっけかな、ああ、ここだったわ。どのクエストにする？いつでもおいで。そうですね、まあ一応パーティーの方もどのクエストにする？解散しちゃったんで、そうですね、簡単にレベルが上がるのはボーナスステージしかないですよね。それなんで一旦おすすめクエスト、こちらの方の、どれだっけ、これか、レベル4からのベリーハード、こちらで、やっていきたいと思います。パーティー名も一応書き込んだ方がいいですかね。出てこねえんだよな。放送中。ゆっくり頭にいける？あ、いける。方しか見れねえ。あれー。仕方ねえな。腰つべで入るかな。微妙そうだな。あ、入った。あ、じゃあこれでいいか。クリスに関するクライアントオーダーね。よろしくね。この辺もいいか。とりあえずまあやっていきますね。ソロでいっかな。まあソロでいっかな。ソロでいっちゃおうかな。いきなりガコンって下がらないかなって一瞬思った。下がらなかった。これどこに飛ぶの？そこは飛ばなくてもいいか。なるほどね。ベリーハードだと、なるほどね。HP 結構高いな。いつもの通り、TP 足りない。TP 足りない。今なんかぶっ飛んでたね。いた。危ない。
HP 高えな。硬さは多分そうでもないんだろうな。緊急連絡です。空飛んでんじゃないよ、まったく。夢でもいいんだけどもな。いて、あったー、200はいてえな。えい。450かけることの5か。PP 足りない。PP 足りない。PP 足りない。了解。PP 足りない。やってない。目標達成。よいしょ。お疲れ様でした。この先をまっすぐで、まっすぐ行けるかな。星2か。星2はいらねっす。どこここか。もう上に登るんじゃないよ。こっちはいけるっぽいね。後ろについちゃった。一応ね、出てきたモンスター、敵がですね、買っとかないと、S ランク以上取れないんですよね。やべ。やれ。観覧機はな、レベル8、9か10くらいいってなかったかな、確か。覚えてないけど。ネジタもやっぱり4、50くらいなんだな。どこ行ってんだい。届かない。どっちかかな。こっちっぽい。まだか。あれまだいる。まだいる。ハマっとる。見事にハマってる。飛び越えるんだ。飛び越えてみる。すいません。ごめんなさい。すいません。ワンコン400やっぱこれくらいなんだろうな。いってほら、ケツ切らせろ、ほら。ケツ切らせろ、ほら。いって。はい、わかりました。はい、ご連絡お待ちしております。
一応こっちっぽい、こっちで合ってるっぽいね。やっぱ縦持ちはすごい硬いわ。正面からでも優先、裏からでも優先。たまにクリティカルって3000入るか入らないかだな。TP 足りない。いけ。おー、やべやべ。フェルメイク。いて。そうだね、たまに入って3000くらいなんだよね。あー、妖怪 TP 足りない。でも4000たまに入るか。ルガブツ相手にしてるとやっぱちっこいのが見えなくなるな。これが私のいかんところなんだよね。懐に入る。ほら、蹴っ切らせろ。ほら、蹴っ切らせろ。ほら。こっちじゃない。まあ、もう届かなかった。ギリギリ届かなかったな。よいしょ。4発入って5万8000、5万8000じゃない、5800。これくらい入るね。あとは本当にうまく入らないとまずい。行き先はどっちだ？行き先はなんかあれっぽいな。もう行かせろ。よし。多分こっちで合ってるはずなんだけどな。緊急連絡です。いててて、ビリビリする、ビリビリする。PP 足りない。PP 足りない。妖怪 PP 足りない。目標達成、お疲れ様でした。こっちで合ってると思うんだけど、いかがかな。武器の方も強化しておかないとな。逃げるんじゃないよ。お、しびれ。PP 足りない。いたー。どっちだ？いや、こっちか、あっちか。あっちっぽいか。いや、こっちじゃないか。いけ。マイヤー取るんじゃないよ。とりあえず OK。
なんかゲートあれっぽいけども、違うね。外れだね。これじゃねえわ。これは繋がってるかな。正解がこっちっぽいね。いまいち制御難しいな。なんか後ろから走ってるよ。なんか後ろから走ってるよ、この野郎。まだ出る。何も出ない。星さんか。それはもう持ってるよ。連絡事項です。はい、次。なんか追いかけてきてる。おっせい。周辺に反応多数、注意を。どうせそれ落ちるんだろ。分かってるんやで。はい、ショートカット。多分2、3匹くらい借り忘れたかな。まあいいか。さあ、ベリーハートでどれだけいけるか。ダメやね。長時間の放送してるとやっぱり長時間の放送してるといろいろと喋り疲れちゃうっていうね。そういう難点が出ますけど。妖怪 TP 足りない。はい、じゃあ外からって尻尾。胴体でも6点出るか。あったー。6点出るときあるな。いて。当たりどころが良ければ最近3、4点は入る。で、クリティカル近くで5、6点。おい、交代するんじゃないよ。混乱してる。あたー。一回回復した方がいいかね。リメイトでいいか。モノメイトフリメイトか。ちょっと使うのもったいないし。盛り込んだ。オッケー。そうやね、6点たまに出るね。あとは5分の1かなと。よっしゃい。もうカメラ薄く混ぜる。レアドロップ。
あー、槍か。ゲートどこだ？あった。手がレベル上がんなかったな。あと13000。サブクラスの方が19000。あー、なるほどね。でもう一周くらいすればいけっかな。しかしほんと鍵欲しいな。どのクエストにする？これあれなのかね、おすすめクエストの鍵が出てくるやつ、あれは時間なんだろうね。1日で出てくるのがね、特にそういったものも書いてないからよくわからないけど、銀の鍵欲しいな、東京。いなければね、金の鍵出てもね、すぐにレベル上がるし。これやってもいいけども、多分今52分でしょう。それを経過時間確実に1時間超えちゃうんだよな。これもな、スーパーハードになってからじゃないとな。そうですね。レベル上げてから終わらせたかったけども、ちょっと待てよ。なんかなかったかな。いらっしゃいませ。チームね。チーム参加。ありがとうございました。とりあえず経験値がまとめてほしいな。なんかいけるやつなかったかな。6000、4000、なるほど。これだけでも1万入るね。リリーパの貴公子と、ボルドロン。これは弓系限定。こっちは刀系ですね。でこれは普通に、スキルポイントだけ入るし、そうね。じゃあリリーパーのこれやっときましょうかね。それじゃあね。とりあえず6000経験手に入れて、で3、4000どのクエストにする？ワープクエスト、リリーパーどうだ？リリーパーこうして、これこれか？リリーパードッグだもんな。これでいいのかな？講師の探調査。あとなんだっけ？ボルドラゴン。先そっちやろうかね、ボルドラゴン。ボルドラゴンどこだっけ？あれ討伐目標にないっつうことは、フィールドで出てくる？これよね。これと、いや、とりあえずこれレベルがハードでいける？ベリーハードでもいいか。いや、サクッと終わらせるか。よろしくね。
あれもしかして受けれねこんにちは。えよ。あ、受け忘れてた。そっか、パレット棒か。ミニ縛り、オッケー了解。それでね、強いやつも手に入れたんでね、これでいってみましょうかね。弓限定、のっけからか。ちょっと時間かかるかもな。あれスーパーハード以上それ見てなかったな。いや、弓限定としか書いてない。ハード、難易度は特に書いてない。まあ、とりあえず最新部行って倒しましょうかね。あ、どここれか。これ外れるわな。おいしょい。でもこのまま最新部行っちゃってもいいのかな。危ね。いて。しかし面白いな、この傘。傘じゃねえわ、弓か。なんか腕に一体型してるみたいな、そんな感じだけども、明らかにこれ傘だよな。さて放送時間はほとんど決まりっていうのはないんですけども、だいたい1時間くらいで、1時間前後で区切ってはいるんですね。そうじゃないとブロードキャストがいきなりブツンしちゃう可能性がありますんで、これ終わったら一旦仕切り直しなりなんなりしましょうかね。いてててて。よいしょ。とりあえず最新聞目指して突っ走りましょう。またいっぱいなんか出てきた。小さな経験値でもね、塵も積まれば結構うまうまですからね。お、どこやどこやあの岩の影かね。いや。熱い。ちっこいのか、ちっこいのいらねえ。経験値もまずまずだしな。これさっき言った言葉どうしてよってね。塵も積もれば山とはなりますけどもね、もうちっこいのばっかり相手にしてたんじゃね、経験値も上がりませんよ。あれこっち違うっぽいな。こっちだな。いいよね、マップを覚えろってね。周辺を警戒してください。なんか出たー。おい、コアが丸見えだぞ、こっち向くんじゃねえ。こっち振り向くんじゃねえ。オッケー。目標達成。お疲れ様でした。結構今の美味しかったな。400と100。経験値うまいやね。
えせい。200、300、300、あ、結構強化しなくても強いかもね。ーい。やべえ。で、どっから出てくる、どっから出てくる。こっち向いてんじゃねえよ。ほら、尻尾壊させろ。危ね。突っ込んできた。うい。うい。うい。危ね、危ね、危ね、危ね。うい。こっち向かない、こっち向かない。危ね、危ね。死んだわ。いってー。こっちな。HP 半分。危ね。どうで。ラッキー、ちょうどいいフレーズ。けー。狙うなら今じゃねえ。そして安定の TP 足りない。そしてやけどしてるわ。よし。早く尻尾出せ。早く尻尾出せ。早く尻尾出せよい。やべ。熱ー。呼ぶんじゃないよー。ない。危ない。近づいてんだ。もう落ちたよ。ほら、尻尾出せ、尻尾。ほら、尻尾出せ、ほら。おろい。こっち向くんじゃねえよ。後ろ向いてるよ。よし。こっち見ちゃった。年下。安い。全弾命中。お疲れ様です。帰還してください。ゴミしか出ねえ。安定のゴミです。さて、あとどれくらいでレベル上がるかね。B だって。そりゃそうだろうね。全部は倒せないし。
てか弓系だけでつうかあれ強化はしてなくても大事なんだよね。一応弓だけで倒してつうか今下に字幕スーパー的なもの出た？やった？ OK だね。こんにちは。でさらにパレットボーイも特訓。これなんだっけ、一流ブレイカー。あーダークラグネか。どこで出てきたっけ。それじゃあね。あと6777。あー残念、放送時間くらい中にレベル上がらなかった。ではね、まあ1時間もう経過しちゃってるんで、一旦この辺でね終了したいと思います。次もしかしたらレベルが上がってる状態かもしれません。とりあえずね、ここまでねご視聴くださいましてありがとうございました。はい、それでは、よければね次も、ご覧ください。よろしくお願いいたします。ではこの辺で終了したいと思います。ありがとうございました。